こんにちは皆さん。ここでですね、このビデオは日本4ですね。日本人と外国人がお互いに理解しましょうという形でビデオを作ってるんですが、今はですね、私の駐車場ですよ。ちょっとめちゃくちゃですがですね、この地下の駐車場ですが、そうですね、前回はですね、私の日本語をですね、自分で聞いてちょっとびっくりしたんですが、前回のビデオを見てですね、もちろん私日本から離れてもう10年以上経ったので日本語めちゃくちゃ下手ですよ。もしですね、この私のビデオがですね、みんなのですね、皆さんの一人でもですね、役に立ったら一番幸せかなと思います。で、今までですね、たくさんの日本人とか外国人の日本語を分かってる人ですね、外国人の中で私のビデオを見てるんですね。本当にありがとうございます。これからもですね、どんどん作ろうかなと思っております。で、私はですね、前回は日本語を勉強したきっかけ、もうちょっと話したんですが、そうですね、私、そのトゥルファンという出身のところですね、出身のところ、トゥルファンというところですが、そうですね、その時ちょっと興味がありまして、あとはですね、ウイグルの人民病院で働きながら、チャンスがありまして、日本語の勉強する機会がありまして、2001年ぐらいかな、2001年ですね。で、長春というところがあるんですね。内陸の。そこでですね、日本語を勉強するために行ったんですよ。1年間。で、その時はですね、日本人の先生が私たちにですね、もちろんクラスは40人ぐらいかな。で、みんなウイグル人ですよ。で、日本の先生がですね、すごくあの赤サタナから始まったんですね。そこからですね、まるでですね、幼稚園の子どもたちに教えたように教えたんですよ。だから日本の教育はすごいなと思ったんですよ。だからそこからですね、1年間終わってまた病院に戻って、そうですね、チャンスがありまして2003年の3月に、日本に行ったんですね。初めて行ったんですよ。その時からですね、本当に日本に上陸っていうか上陸した時はですね、びっくりしたのはですね、なんでこの国はこんなに綺麗な国かなと思ったんですよ。私に迎えに来た人、私の友達がですね、親戚の友達と一緒にその駅であのもちろん空港から駅の名前忘れちゃったんですが、友達の家のすぐ隣っていうか、駅に着いて駅からちょっとぐらい荷物が多いからタクシーに乗ったんですね。その時もですね、車ですね、走ってる車見てですね、車のですね、下の部分がすごい低いですよ。低いだから、あれ、なんだろう、この車は、道路がそんなに、なんだっていうか、道路がすごくいいかなと感じたんですね。だからタクシーに乗って、友達のですね、家に着いたんですよ。で、1週間ぐらいかな。ちょっと1週間後はちょっとぐらいに慣れてきたんですが、空気はすごくきれいで、なぜかって言ったらですね、みんな分かってると思いますが、中国はですね、特にウイグルのですね、環境、空気はすごい汚いっていうその統計がありますね。だから日本はすごい周りは海だからかなと思ったんですが、
1週間後はですね、私咳が止まらなかったんですよ。今思ったのはですね、私の体が日本になれるなれることでそういう咳が出たかなと自分で思ってますね。1週間ぐらいですね、咳が止まらなかったんですよ。もちろん病院に行かなかっただから自分で薬屋さんで薬飲んで治ったんですね。そこから私のその日本での生活が始まったんですよ。その時ですね、私はですね1週間滞在してその友達親戚の家で、あとはですね家探したんですね。探して本当に八王子で住んでいったんですよ。で八王子の杏林大学のその別科っていうところがあるんですね。別科っていうのはですね日本語とあとはですねいろいろ日本語ですね、大体日本語かな、勉強するところですね。だからそこでですね家探してお腹すごく空いたんですね。その友達と一緒にですね、友達が私にいろいろ案内したんですが、回転寿司で回転寿司のところに行ったんですよ。その時私お寿司ですね初めてですから、お腹がですね超過ぎちゃったんですよ。だからその時はですね、私今もはっきり覚えてるんですが、お寿司はですね14皿かな、1415ぐらい数えるんですね、そのお皿が。私の友達もびっくりしたんですが、お腹空いちゃったんです。だからその時はですねこのお寿司はなんでこんなに美味しいなと思って、今までもですねお寿司とかたまにですね私の家族と一緒にですねこのコリアの韓国のレストランがあるんですね。私にカナダに家の近くにたまに行くんですよ。だからお寿司はですね今トロントでもすごく人気なので、私もいろいろところで働いたことが経験がありまして、お寿司とか作ることができますよ。だから今思ったのはですね、このお寿司はですねウイグル人の口に合うかなと私は個人的に思ってるんですね。なぜかっつったらですね、私の周りの友達が大体みんな大好きですよ。だから生活面とかですね、日本人とウイグル人の近いところが多いかなとも感じますよ。本当に言えば皆さん知らない日本人も多いと思いますが、ウイグルの言葉とウイグルの言語と日本語の言語でですね一つのシステム、アルタイ言語システムというシステムに属してるみたいですよ。だから文法的にはすごい近いんですよ。だからそういう面で私が日本を親しみに感じるかなとも思いますが、そうですね、これは全て別の話ですから。で私もこれからですねこの日本ですね日本人がですね外国人のことをちょっとぐらいっていうか分かんないけど、いろいろ人がいるから人によって違いますが、考え方がですね日本人外国人が嫌いな人もいるし、好きな人もいるんですよ、もちろん。でも外国人の中にも日本人が好きな人もいるし嫌いな人もいるんですよ。だからそうですね、生活面でですね性格的にですね私に感じたのはですね日本人がですね真面目すぎて優しすぎる人が多いかなとも思いますよ。もちろん私の周りの日本人の友達とかで知り合いの人たちの中でですね、だからそうですねこれからですねどんどんですね外国人が日本で住むようになって、いろいろことが起こると思います。だからどういうふうにしたらですね仲良く生活するかなと
私が思っているのはですね、私は今もですねカナダでいろいろ国の人たちとですね一緒に働いて、性格的にもですね合ってる人もいるし合わない人もいるんだから、私もですねどんどんこういうふうにビデオを作ったらですねみんなに役に立つかな、特に日本人にとって役に立つかなと思います。だからこれからもですねどんどんこの日本人のためというか、大体的に日本人のためかな、私のビデオはこれから。だから外国人もちろん外国人がいらないという人はもういるし、私もたまに思ってるのはですね、もしですね日本にですね外国人がいなければ日本はどうなるかなとも思いますよ。もちろん日本人がですねすごく勉強とか努力家がいっぱいいるので大丈夫だと思いますが、私もですねいろいろ Facebook とか Instagram、TikTok とか見たところですね、日本人が自分でもですね、もし外国人がいなければ工場とかコンビニとか全て止まってしまいますよっていう日本の方もいるんですよ。だから今 AI とかチャット GPT とかすごく発達するので、そうですね、どうすればいいかなと、どんないい方法があるかなと私が思っています。だからお互いにですねいろいろ考えたらもちろんいい方法見つかると思います。もしですね私のビデオですね役に立ったらですね、私のこの言葉もちょっとですね日本語はちょっと下手だからいいなと思った人はご登録よろしくお願いします。じゃあまた次のビデオで会いましょう。